このクソ動画を見てくださってる皆様、本当にありがとうございます。前回作ったクソ動画、特能マシマシエゴシ型の佐藤選手を作った動画はもうご覧になりましたか？見ていない方はぜひご覧ください。実を言うとまだ佐藤選手はできておりません。そこのあたりも含めてご覧ください。マリサは、シーズン最多三振の記録はどれくらいか知ってる？さあ知らないけど、村上選手が新人王の時の記録かな？確かに、村上選手の記録は大いが違う。村上選手は歴代4位の184三振だ。この選手を知っているか？まず、そもそもこんなユニフォームのチームあったのか？今は亡き近鉄のラルフ・ブライアント選手だ。彼は、シーズン204三振している。三振しすぎだろ。だが、この選手204三振しながら、打率2割5分3厘、ホームラン42本、打点107点と、その年の本塁打王と打点王を獲得している。まさに扇風機だな。当たれば飛ぶの典型的な選手だったんだな。私は、佐藤選手を作りながら、このブライアント選手を思い出した。どういうことだ？現在の佐藤選手の三振数は6月4日時点で、73三振となかなかの扇風機ぶりを発揮している。シーズン200三振ペースだな。そもそも、パワプロで204三振は出せるのかが気になった。そこで今回は実験動画だ。今まで作った、チャンスに強いエゴシ型佐藤。特能マシマシエゴシ型。最新の扇風機をつけて記録に近づけるために作った佐藤選手。名前をバースの再来型佐藤7号としよう。この佐藤選手は結果自体は悪くなかったが、見せ場もないくらい普通に終わった。そしてエゴシ選手にも来てもらった。謝れ。そして、この地獄のようなメンバーで1年間戦ってもらう。再開不可避。正確な計測のため、控えの選手は原口選手のみだ。代打に出される心配がないな。結論から言えば超えることはなかった。最高でもこのエゴシ型佐藤選手の197三振。もっと回せばとか考えたが時間の無駄だ。ずっとペナントを回しながら思ったが、このゲームだこうすぎるんだよ。言いたいことはわかるが、その困難を乗り越えて佐藤選手を作るつもりだろ？何回も佐藤選手を作り直して、失敗してを繰り返してると、ゲーム実況の方々ってよく心折れないなと思う。心折らずに毎日投稿されている方、本当に尊敬するぜ。心は折れたが、まだ諦めてはいない。あと、何パターンか試して、最終的な結論に移ろうと思います。ここまで、このクソ動画をご覧いただき、ありがとうございました。よろしければ、チャンネル登録よろしくお願いします。全く拝見されていない動画ですが今後も頑張るので、よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。